も殺しちまったな。関係ねえのにな。まあいっか、行こうぜ。行こうぜ。行こう行こどこに行くんだあいつら。う。これはパイのお兄ちゃんじゃないか。おい、電話したっけ。お、電話よ。もしもし、何？お兄ちゃんが？とりあえず行かなきゃ。パイのお兄ちゃんが出てくるよ。嘘だろお兄ちゃん。そんなのお兄ちゃんじゃない。嘘じゃないよパイ。これはパイのお兄ちゃんだ。起きろ！起きてくれよ。お兄ちゃん。パイやめろ。とりあえず見学に行くんだ。これは俺のお兄ちゃんじゃないか。お兄ちゃん、お兄ちゃん、起きてくれ。お兄ちゃん。お前も殺されたのか。お兄ちゃん、起きろよ。うわっ、お兄ちゃん、生きてたのか。そういえばさっきあそこでオレンジが殺されていたような。マジっていうか見たよそれ。そう、俺のお兄ちゃんだ。あいつらは。おい、やべえぞ。行こう。あ、いやいや。